考えていきましょう。大川義明です。今の使いましょう。もう一回やりましょう。もう一回ふざけるんで。こんにちは、藤川義志郎です。本日の対談のゲストはですね、先週のコラボに引き続き超豪華なゲストにお越しいただきました。はい、ご紹介いたします。本日のゲストはこちらです。皆さんこんにちは。こんにちは。ことめんこと大川義明です。ということで、今日は大丈夫ですか？はい、ことめんこと大川義明さんにお越しいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。僕は普段お琴の演奏活動をしていまして、お琴を通して皆さんに希望や勇気を届ける活動をしております。なんでそういう活動をしているかというと、2011年の東日本大震災の際は福島県の双葉町という原子力発電所がある町に住んでいたんですが、その震災の影響で避難を余儀なくされまして、で埼玉県の方に避難しまして、その埼玉県の県内の進学先の高校でおことに出会いました。出会ったのも、はい、そのおことってなんか僕の中ではすごい古い楽器だなみたいな。あ、そうですか。なんか静かであんま楽しそうじゃないなと思っていたんですけど、その部活動紹介の時に本当にそのおことの音色が心にスッと入ってきて、当時こう震災で辛かった思いがこうおことの音色で救われたっていうのがあって、それと同時にこう避難してるとか原発とかの影響でいじめとか当時あったので、僕もいじめられたら嫌だなと思って、その部活を誰もいないとこいないかなって探していたら、はい、おこと部、総局部が部員0人で、はい、そうなんです。楽器は揃っていて、楽器は揃っていて、昔はその学校はその全国大会に行くぐらい、はい、名門校 で時代とともに衰退していった部分もあって、うん、僕が入らなかったら廃部になるはずだったようで。あ、そうですか。なので本当にこの僕自身がおことに救われたっていうのと、もうおこともその僕が偶然入ったことで部活が存続したっていうこともあって、当時はすごくこうおことの音色に支えられたことがあったんですよ、うん、でその活動していく中で、今度はこう今日本のいろんな各地の災害で心を痛んでいる方 のなんか力になれないかなと思った時期が高校3年生ぐらいからあって、それからはこう僕を通して復興していく力だったり、こう進んでいく力っていうのを演奏を通してこう見せていきたいなと思って今活動しています。はい、素晴らしい活動はね、皆さんもご承知の通りだと思うんですけども、ことの全国大会ですか？はい、そうですね、2冠達成でよろしいですか？そうなんです、ありがとうございます、はい、僕一人じゃできなくて、ファンの皆さんのメッセージだったり、このコロナの中配信をしていたりしていて、その時にこう応援してくださる思いを受け取って、はい、優勝できたのかなと思っています。大会は福岡県の久留米市である、はい、総局会でいうと本当に権威のある、はい、県準コンクールというコンクールなんですが、はい、本当にプロの方もアマチュアの方も年齢関係なく出れる大会で、それで僕は普通ってこう宮城みちおさんの曲だったり、そうですね、昔から引き継がれている曲だと思うんですが、はい、僕は自分で作った曲で挑みまして、そうですか、優勝しちゃいました。おめでとうございます。はい、それが去年の話だったそうですね、去年の12月ですね。はい、あ、はい、よし君初めてテレビで拝見したのが NHK の日本の芸能という番組で、そう、なんだこれと思ったなんだこれ今日ってその衣装じゃないですか、もしかして。それのパワーアップしたバージョンで。あ、パワーアップしたバージョン、なるほど、ちょっと華やかそうなんです、いろいろついたんです、あの後あ、なるほど
まあ、皆さんにねこう少しでもおことを身近に楽しんでもらいたいなと思って、はい、あのなんだこれをしております。これも自分で、うん、まあ、どうやったらおことの演奏を見てもらえるかなと思っていろいろ工夫している中で、まずこう衣装を作ってみようってなって、な自分でデザインして、はい、お裁縫して作りました。すごい、もうね、どこかで釣られたのかなって僕なんか思ってたんですけど、吉次郎の対談恒例の It's good to add once in the white、はい、何ですかその白い、はい、あの札的なカードは。ここに質問が質問、はい、書いてあります、はい、でそれをですね先行後攻決めさせていただいて、はい、で聞いた質問を相手が答えられた。わかりました。前回の動画にプラスしましてですね、今回はの、うん、吉君仕様の質問を、ありがとうございます。はい、もう今日は何でも聞いてください。あ、わかりました。ということでこれですか、シャッめっちゃ振りますね。そう、はみ出てますよ。ツッコミが冷静なんですで、先攻と後攻を毎回これでジャンケンに聞いてるんですけど、はい、あの毎回僕しか勝ってないんですよ。わかりました、はい、勝てばいいんですね。はい、じゃあお願いします。最初はグーじゃんけんぽい。先行が引く、うん、まずっていう感じ。もう先行しかないでしょう。あ、いただきますよ。はい、トゥールトゥールトゥールじゃじゃん、好きなタイプの異性を教えて。やっぱり可愛い子が好きです。可愛い子、はい、どういう可愛い子ですか皆さん。例えばこう雰囲気から可愛いのか、はい、顔が可愛い、声が可愛い、いろいろありますけど。そうですね、やっぱり見た目ですかね。見た目ですって、はい、皆さん皆さんこれからね可愛くなりましょう。皆さん可愛い、はい、素敵。あ、また送り方にするんだ。はい、いきますよ。はい、はい、おー、バレンタインは最高、何個もらった、あ、あげたもか、あげたくんか。バレンタインはこの2021年2021が一番人生でもらったんですけど、はい、260個ぐらい。ちょっと待ってください。ちょっと待って、普通によく聞くトークで言うのとちょっと桁が違うんですけど、まあ、ちょうどバレンタインはサンデーイベントだったりご出演させていただく機会があって、はい、で元々僕甘いのとかチョコレート大好きで、あ、まあ、そのおかげでもう毎日今幸せなねティータイムを過ごしています。感じてませんでした。大丈夫です。まあ、あげたこともあって、僕高校生の時、はい、クラスのみんなに作っていってて、はい、学年の子も考えると毎年100個ぐらい作ってましたね。すごい、バレンタインお兄さんとかで、はいはいはい、ポイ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 じゃないですか。みんなに作って、みんなも作ってきてたんで、うんうん、あのみんなで交換しちゃって、交換してました。楽しそう。あれですかね、はい、だって今年でだって10個もらったことがあって、ね、僕は26倍でしょ。ちょっとちょっとふてくされるわけです。ダダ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 ダ、はい、ぶっちゃけ日舞を流行らせるために必要なことって。はい、超真面目なんです。真面目なものが来ましたね。あ、多分ですけど、これ今回ですね、僕はると思います。あ、やりたいなっていう人が、まあ、ワンチャン出てくるんじゃないかな。そうですね、あの一緒にね、はい、撮らせていただいて、やっぱり楽しむっていうのは大事ですね。大事ですね。型が決まってるものも、型が決まってないのものも、うん、楽しむってね、見えれば。そうなんですよね。流行っていくと思うので、はい、まあ、僕も含め楽しんでいきましょう。そうですね。急に司会者になっちゃったけど、全然質問です。はい、これは今多分3いっぱいあるじゃないですか。はい、何枚ぐらいなんですかいつも。いつも飽きたら終わるっていう感じ。なるほど。わかりました。はい、はい、飽きてないですか。全然。いきます。あー、これは聞いてみたい人多いかもしれないですね。何ですか。はい、初めての舞台の思い出エピソード。初めての舞台は高校1年生の時の高校の文化祭、はい、9月6日か7日ぐらいでしたね。5ヶ月経つか経たないかぐらいの時に、うん、初めてお琴を人前で弾きました。どうでした。僕が行ってた高校、埼玉県の高校は、はい、全校生徒1000人ちょっといて、
まあ、全校生徒の前で弾く機会が初めてだったんですけど、誰一人聴いてくれなかったんですよ。ほう。で、もともと小さい頃から吹奏楽とかやっていて、うん、ピアノとかこう聴いてくれる環境にいたので、頑張った分だけ聴いてくれるのかなと思ってたんですけど、うん、その初めての舞台の時は文化祭という場で実際弾いたら、もうみんな携帯だったりおしゃべりだったり盛り上がってしまって、こんなに練習したのに誰も聞いてくれないのっていう思いがあったんですけど、まあ、そのおかげでこのざわめきを聞かせるためにはどうしたらいいのかなっていうふうに、あの見た目だったりこう曲の選び方だったり工夫して、まあ、今があるんだなってすごく感じますね。もちろん見た目だけではない部分もあると思うんですけど、まあ、僕はこう見た目からも楽しんだ方が僕自身も楽しいので、で、皆さんもこう楽しませれたらなと思って今活動してます。いきますよ。はい。ダダダダンドン。あんま面白くなかった。あ、共演して好きになった人いますか？これね、前もね、僕当たったんですよ。あの、共演させていただいた方は基本的に好きになっている。はい、私ですね、はい、って言っときます。はい、また僕。あー、これ見ちゃった。見えました。どうぞ、いいですよ、何でも。大丈夫ですか？今日は何でも OK の日なので。はい、今まで付き合ったのは何人？ね、はい、付き合ったっていうのはあれですよね、はい、付き合ったってことですよね。そうですね。これ小学校からですか？あ、小学校いいですよ。小学校いましょう。僕あんまり言ったことないっていうか、言ったことないですよ。あんまりカウントしない。そうか、いや、あの、公表してないっていうか、ね、あの、ファンタジーなので。そうですね。そうですね。夢のある。手の間には収まります。安心してください。おー、すごい、優等生。ああ、よかった、僕、この人に。これは、誰にも負けん、という演目、または役。あ、はい。千本桜。どんな感じなんですか、サビのところ。千本桜、やっぱ桜をイメージするとか。僕が踊ってるバージョンが長唄の三味線の演奏のバージョンのやつなんですよね。結構 YouTube でも上がってるやつ。ポイチョーのやつですよね。あ、そうです。素敵ですよね、なんか和楽器のね。そうなんですよ、良さが出てて、はい、あれであの限定合戦の歌になってる曲なので、結構戦をイメージした振り付けにしてある。真面目な回答したってごめんなさい。あ、すごい、シンプル。あ、昨日何してましたか？昨日、はい、ね、イエスタデイ。イエスタデイはですね、はい、カフェに行ってました。お。ちなみにどんなカフェ？僕は基本的にスターバックスが好きなんですけど、はい、昨日はちょっとあの打ち合わせで、はい、タリーズコーヒーに行ってきました。続いて、はい、着物を着こなすために必要な言葉。これ真面目なのめっちゃ言ってません？とにかく着る。着る。いっぱい着る。でも、着てない。お出かけする。あ、はい。あ。学生時代の甘酸っぱい思い出は？甘酸っぱい思い出。高校の時に付き合ってたのと、はい、毎日二血して帰ってきた。ぐらい。自転車で？自転車。ああ、よかった。あ、こっちかな。うん、え、乗ってた側ですか？乗せてた側。そっちなんですね。どういう系で後ろに乗せてたの？こういう系なのか、こうやって横にこうやって。あ、基本はこうでした。だから一番バランスが取れないやつ。でね、坂があると高校へ行くまで。はい、長い坂が。あって、そこを降りてくるんだけど、彼女と一緒にこけたとかってやっぱりね、意外と真面目なの。今だったらこれですよ、2件目。1回だけね、警察の皆さんに怒られました。ね、甘酸っぱい。甘酸っぱいです、まあ、僕もね、甘酸っぱいことは意外とね、あの、いろいろあったんですが、聞きましょう。僕のお家に呼んで一緒に勉強したっていうことですかね。あ、そうですか。特にこれだもん。あの、数学の勉強をしました。なるほど。二次関数とか。あ、これ、でもこれは
あの華々しいね経歴をお持ちだからこそよし君らしいお話が聞けるか、はい、一番思い出に残る作品って何？作品、はい、まあ、映像作品で言うと、はい、今僕個人ではコトメンという名前でやってるんですが、はい、ABEX の、ね、桜メンという名前で、はい、和楽器9人とボーカル1人の計10人の、グループで活動していて、その10人になる前に4人の時代があったんですね、桜メンって。でその時あの 2.5 次元俳優の方とその4人で初めて PV を撮ったことがあって、はい、それは月下夜っていう、はい、まあ、その PV 撮影が人生で初めての作品で、あ、そうですか、はい、21、大学4年生の時で、それが結構あの今でも思い出に残ってる作品だなって思いますね。まさにデビュー作品ですよね。そうですね、琴を持ってこう一回転するシーンとか後半にあるんですけど、そのシーンとかは大変だったなっていう思い出がたくさんあるので、なんか一番大変だったけど一番すごいいい作品だなって感じた作品です。これってあの YouTube とか何か見れる？見れます。見れるんですか？ぜひ。あ、じゃあおすすめに貼っときますね。僕は行ってきたから。はい、大丈夫ですか？飽きてないですか？全然。最後にしますか？じゃあ最後にしましょう。はい、最後にしますね。そうですね、はい、じゃん、はい、じゃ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 ん、新春パス、はい、ぶっちゃけどんな人がタイプ？これ同じ質問2つあったんですね。あー面白い。じゃあもう一回やりますか？はい、もう一回やりますか？わかりました、はい、もう一回言えばいいですね。じゃあこれを最後にね、そうですね、したいなと思います。いきます。はい、じゃんじゃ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 、新年明けまして、はい、はい、今まで恥ずかしかった舞台は？あー、はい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 、何でしょう？日本持ちで、あの毎年会話やってらっしゃる先輩が、はい、で呼ばれて踊りに行ったんですよ。ギターの生演奏で振り付けて踊んなさいって言って、で踊らせていただいて、で自分で振り付けでリハーサルで全部うまくいったんですよ。で本番ちょっとおすすめ聞いていいですか？どうぞ、ギター弾きますね。あの最後にですね、こう要返しっていうのをやって、こうやってお扇子を取るっていう振りがあったんですよ。見えました？見えました。くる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 、すごいですね。で、はい、これで落としたんですよ本番。それはやっぱ落としそうだなって思いました？それともあ落ちたって感じなんですか？もう気づいたらもうここにあった、あっていう。続きはウェブで。先週と今週と本当にお忙しい中ありがとうございました。ありがとうございます。もしねまた機会がございましたらぜひご覧いただければ。はい、はい、思いますので。お願いいたします。もう終わりね。はい、ということで今日は僕はヨシアキさんにお越しいただきました。お忙しいところありがとうございました。ありがとうございました。